それでは後半の演奏に参りましょう。前半とはガラリと雰囲気を変えて、ジャズのスタンダードナンバーから「Fly Me to the Moon」をお送りします。この曲は愛する人への思いを「私を月に連れて行って」という言葉に言い換えて歌われているそうです。素直に愛を言葉にできない女性の気持ちを思うと、とっても可愛らしいですよね。フランク・シナトラが歌って大ヒットした1960年代、アメリカはアポロ計画の真っ只中にあり、月に連れて行ってというのが本当に身近に感じられ、当時のテーマソングのように扱われていたようです。ちなみにフランク・シナトラの録音テープがアポロ10号に積み込まれ、人類が月に持ち込んだ最初の曲になっています。それではお聴きください。 Fly Me to the Moon です。
フライミートゥーザムーンでした。時間が経つのは早いもので、次が最後の曲となります。最後に演奏しますのはマンボジャンボです。この曲はマンボキングと言われるペレス・プレードが作曲し、正式にはケ・リコエル・マンボという名で、マンボはなんて素晴らしいという意味だそうです。思わず体を動かしたくなるような軽快なナンバーですので、皆さん手拍子など大歓迎です。最後までノリノリ気分でお楽しみください。本日はどうもありがとうございました。
皆さん、本日の昼のコンサートお楽しみいただけましたでしょうか。ありがとうございます。以上をもちまして第138回広島県警察音楽隊昼のコンサートを終了とさせていただきます。次回は3月の開催を予定しています。今年度最後の昼のコンサート、そしてこのメンバーでの最後のコンサートです。皆さんぜひ足をお運びください。はい、ありがとう。詳しくは県警ホームページ中国新聞掲載の情報交差点などでご案内させていただきます。またのご来場を単位一同心からお待ちしています。本日はどうもありがとうございました。